はい、というわけでランサーズ動画よっよっ、はい、なんと今回は、うん、ギャロップさん、おアニメ笹ヶ島ギャロップさんへ参ってきましたね、我々、はい、すいません、お忙しいところありがとうございます。ものすごい忙しい中ね、本当ですよ、時間を割いていただいております。今で絶賛、放送中のアニメ遊戯王、はい、うん、こちらの制作を担当していただいているということで、じゃあお一人ずつちょっとお名前と、あの今、はい、役所って言いますか、あの間、え、何ですか、担当、担当ね、担当、はい、ちょっと、はい、言っていただけますか、はい、え、アンパイブの制作デスクを言っております、黒田です。黒田さん、お願いします。アーカイブの制作進行をやっております諸岡です。同じく設定制作をやってます井本です。はい、関係者大会だよ ね、 ね、数々の成績を残した暴れまくっているそう、モサですガチプレイヤーでございますから、ね、いやもうそもそも負けちゃってるんですよね、その関係者大会、関係者大会では我々ボコボコにやられてるんで毎回今回ちょっと、はい、ま、今回ランサーズですから、ね、ね、アニメ次元の3人、うん、お三方に我々も勝つ気で来ています。そうですね、それはどうかな、うわぁ、なんだともうこれはもうデュエルで肩をつけます、収録のスキル、はい、うん、はい、というわけでいくぞ、うん、デュエル、はい、それでは、カリスマ対キャッサクさん対決というわけで、カイザー海馬対、ギャロップ杉本さん、デュエルを今から始めたいと思います。じゃあ握手からよろしくお願いします。お願いします。はい。じゃあ、スタート。最初グー、じゃんけんぽい。後攻いただきます。はい。これどんなデッキを使っているのか楽しみですね。我々関係者大会というあの伝説の大会でよくギャラップさんと対戦します。伝説言わないでください。スーパーガチですから、ね。いや、それ今は昔なんで。今は昔。どうか先行は俺のターンだな、はい、じゃあまずホンコードテラフォームを、はい、じゃあそうか、レードのホンコードテラに加えて俺が加えるのは光のレード、はい、はい、シャイニングビクトリーズで取りました。めっちゃ強いから、はい、さらにホンコードトレードイン、おお、おぉ、ルワイズを1枚捨てて、じゃあ2枚捨てて、変わってます。そう、さらに、お、魔法カード、ゼロカード引き寄せ、これは回っているのかな、超絶な敵圧縮、敵圧縮、まあ同じくらいかな、はい、それではターンエンドだ。大丈夫なの？カイザー大丈夫なの？どうかな。じゃあ、俺のターン。ドロー。バトルフェイダーでも書かれてるね。カイザー安心ですよね。さあ、果たしてどんな出来が、杉本さん、どんな出来が。あ、魔獣の怪獣。おお。発動。これ。はい、デッキから、3枚、はい、獣族効果モンスターを、はい、特殊召喚ね、これちょっとやばいやつなんだ、カラン調査レベル2以下の獣族効果モンスター、そうです、私特殊召喚したも効果は無効化されると、エンドフェス時に破壊される、このターンは獣族以外は特殊化する。攻撃ができちゃうんですね。攻撃はできますね。お邪魔する。お邪魔する。これはどういったデッキになるんでしょうか。
をシンクロします。あ、シンクロ、うん、4シンクロで手札が同じ数だと活動が無効になるというやつですね。今は4枚ずつ、あ、カイドが5枚か、5枚か、同じ5枚ですね、はい、まあ、次のターンカイドはドローするので、これで1枚増えると。じゃあバトルフェーズに入ります、はい、2300で2300アタック、人がこう5枚、はい、はい、3000でぶち抜けば、メイン2で1枚セットして、エンドします。エンド、あのターンドロー。じゃあユニコールの効果をちょっと確認しておきますか、うん。このカードは、自分の手札の枚数と相手の手札の枚数が同じ場合、相手が発動した魔法トラップ効果モンスターの効果を無効にして破壊すると。魔法トラップモンスター全部、まあ、全部の効果ってことだな、特にコストも何もないので、しかも回数制限もない、だから同じだと、もうずっとそうなっちゃうんですね、はい、ただ今6枚あるから、今のところいきなり杉本さんの手札が増えない限りは大丈夫だな。とりあえず2人の冷凍、はい、これで5枚、そして効果を無効にするってことだな。効果を無効にして破壊、破壊まで。なるほど、ではアイテムをじゃあ出すな。なるほど、これはもう発動が無効になりますね、はい、魔法カードの発動なんで、で破壊される、さあ、それで、クーターが…これで今4枚ずつので、次のやつは大丈夫でしょうか。これで3枚。クーターの活動って無効に再破壊されると…あ、そうかそうかそうか。失礼いたしました。そうか。着地してないですね。はい、じゃあ、青キビの、禁止を召喚します。はい。こいつは召喚時効果で、召喚に成功した時に発動できます。デッキから青キビ目の剣士以外のレベル光属性レベル1チューナーを一体手札に加えることができる。召喚時いいですか、ちょっと発動を発動します。はい、チューナーですね。じゃあ、効果にチェーンで2スキルを無効効にします、はいはい、効果を無効にする、はい、それではターンエンドだ、やべえ大丈夫か大丈夫かな、攻撃力0、0、まあ、普通に今のほうもないですけどね。紙に計算し始めましたね。これ0、0?
だから特に効果もないんですね。うん、だから捨てる効果しかないんですか。つまり、まあ、2300も確定、ランクシンクロンもいる。まあ、F シーズンもありえますね。じゃあここで5、はい、おシンクロ、じゃあジャンボリア、レベル2以下のモンスターの攻撃力分アップ。あ、でも関係ないですよね。関係ないです、はい、これで今5000、4600、あと1100足りない。いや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 、そんなね、いや勝って、いや勝っていただいてもね、いや、あのカリスマが手加減されたみたいなことになるんですよ。いや、全く全然手加減しない。そんな恐れ多いことはできないです。じゃあバトルクイズに入ります。はい、はい、2300でこれ、これもう投資ですね。取れて2000、はい、最初が2300か、はい、ここ2300、はい、はい、残り1100、はい、さあ、うん、セットしますよね、そうね、今3枚ありましたね。セットエンド、ドロー、おーおー、いや3枚になっちゃうな。召喚して3枚ですね、困っちゃうな。まあ、なんか出したりすると3枚になる。どうしたのかな。まあ、で出さざるを得ないんだよ。それで3枚。まあ召喚は関係ないですね。召喚時効果ではない。召喚。もう1枚使いたい。無駄が。無駄が。取り直してる。いきますよ。じゃあ、それとか光のベースを2枚目、張って、ちょっと壊れるとかね、はい、さあこれで2枚手札が、というわけで、じゃあ、光の霊道の効果が発動する。はい、こっち対応しよう。対象にとって、はい、墓地から、あ、発動は大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫、はい、とりあえず出す。この声効果で落としました。はい。乙女の効果。乙女の効果。はい。そうだな。あ、違う。1から出さない。効果。ここから。出さない。墓地からじゃあ、乙女の効果で。パワーアップしてる。はい。墓地に送った、モンスターの、星のレベル分だけ光子が上がります。はい。かける100。はい。今いくつ？800。はい。で、1000です。倒せねえな。急に倒せない。バトルエイズ。はい。ユニバイズでユニコールをします。はい。700。700ダメージ。頑張れ、カイザー。メイン2。はい。シンクロ、シンクロで、ドドラゴン、ドドラゴン、はい、地に2体以上引かせない、うん、まあ、ペンデラムがなかなかでしにくい。ターンエンド、あと、まあ、要素即効果でこう引っ張ってくると、うん、ね、ドローします。じゃあ手札から、ドローします。これは
チェーンで効果発動するぜ。はい、イニシで対象はということで、スピリットドラゴン以外のドラゴン族、はい、光属性モンスター一体を守備表示で起こしますそうです、体セルはい、このターン1ターンで使える。最初取ってる最初取らない、はい、あとこれ特殊召喚扱い真空召喚扱いじゃないですよね特殊召喚扱いです、はい、さあ何を出すかこれしかないのかっていう話、はいはい、残り回数200しか出てない。召喚時効果。先に巨勢転移の効果を処理。はい。これは。はい。はい。はい、じゃあこれでバトルフェーズになります。はい、これゼロですよね。ジャンクオリアで攻撃、はい、スクラップフィストおーカイザーライフゼロです。おありがとうございました。